ルオペラは洋服のパターンや縫製を学ぶスクールです。上達するとこのように世界が広がります。さらにレベルが上がると、このような可能性が見えてきますが、どれも実力が伴わないと成り立ちません。プロが使う高度なパターン理論と縫製技術を学べ、オリジナルのカリキュラムと個別授業、プラス動画での復習システムでサポートし、どこよりも効率よくリーズナブルに学べて、どんな服でも作れるようになります。